今日のモ活は懐かしい筋肉マン消しゴム塗装動画シリーズ。今回は当時もののレギュラーシリーズパート9ブラックキラーです。テレビアニメスペシャル7人の正義超人対宇宙の武士に登場した敵キャラクター、水性アクリル塗料でペイントをしました。このブラックキラーがラインナップされたパート9のブックレットです。ちなみにこの小冊子そのものは当時を再現した復刻版、後年に発売されたコンプリートボックスの付録でした。今回のブラックキラーの他にも同じく7人の正義超人対宇宙の武士に登場した敵キャラクター、ちょっとマニアックな超人も複数体ラインナップ。ペイントするブラックキラーの消しゴムの塗装前です。ペールオレンジの使用、経年の汚れ、黄ばみ、黒ずみは適度にありましたが、ペイントに影響するほどではなかったので、そのまま工程を進めていきました。塗装後のレビューを先に、パート9のブックレット掲載塗装済みモデルを参考に少しオリジナル要素を加えて彩色をしてみました。下処理から塗装の様子は記録していますので、ここから詳しくご覧ください。消しゴムフィギュアの塗装はおよそこんな流れで下処理を行います。煮沸して成形し、表面のホコリや余計な油分を落とす。ベンジンに漬け込み、可塑剤、塩ビを柔らかくする薬剤を抜く。乾燥させ、ミスタースーパークリア艶消しを吹き、塗装の下地を作る。そして塗装です。塗装の様子はダイジェストで使用したカラーごとに見ていきます。まずは下地の塗装として、シタデルカラーのレイヤーホワイトスカーを水で溶いて薄く全体に塗りました。台座にするプレートにも同様に塗りました。プレートのサイズは直径3センチのものを使用しています。ベースが完全乾燥した後、肌カラーから塗装をスタート。まずはパレホのモデルカラーダークフレッシュです。少し黄色みを帯びた濃いフレッシュカラー。隠蔽力は強いので下地も効いてスイスイ色が乗っていきます。続いてオレンジです。パレホのゲームカラーでオレンジファイヤー。腰回りコスチュームに塗り入れました。赤です。パレホのゲームカラーブラッディレッド。頭部の装飾、腰部、脚部にも塗装箇所がありました。鮮やかなレッドカラーです。高さ約4センチ程度の消しゴム。両手に刃物の武器が装着されたデザインの超人。手足の金消しらしいディフォルメで問題なく自立をします。黒、パレホのゲームカラーブラックを使いました。瞳には極細筆を用いて丁寧に、あとは頭部、両腕、脚部と今回の塗装では一番塗装箇所、面積も大きかったカラーです。塗料は水性アクリルのパレホとシタデルカラーを併用しました。筆は基本は模型塗装用の面相筆。面積の広い箇所はハケなどを使って時短させ、効率よくペイントをしました。この塗装で用いた塗料はこちら。塗装にかかった時間は約60分でした。ブラックキラーはオリジナルアニメシリーズ決戦7人の正義超人対宇宙の武士の登場キャラクターの一人。この金消しレギュラーシリーズパート9はこの物語の登場キャラが多数ラインナップされていました。決戦7人の正義超人対宇宙の武士はテレビスペシャルで放映されたなかなかの名作。口に滴るカラーのベースコーンレッドを使いました。コスチュームの装飾に金色、滴るカラーのベースレトリビューターアーマーを使いました。銀色です。パレホのゲームカラーシルバー。銀はさすがの発色の強さです。頭頂部、そして両腕の武器の刃に塗りました。パレホはスペイン発祥の高性能水性アクリル塗料。
少々塗膜の薄いところがありますが、明るい色数も多く隠蔽力は強いので、フィギュアやプラモデルの塗装に最適です。大体部分に黄緑、パレホのゲームカラーエスコルピナグリーンを使いました。隠蔽力に少し課題のある緑ですが、パレホのさすがの隠蔽力です。台座プレートを上塗りです。シタデルカラーのテクニカル、特殊効果を表現するカラー種にある土・泥を粒子で再現するスターランド・バトルマイヤーという塗料を使いました。最後は肌カラーに上塗り、シタデルカラーのコントラスト、スケルトンホードを水で溶いて薄めて染め塗りしました。これで陰影がついて質感が高まりました。塗装後はソフト99コーポレーションのボデーペン、クリアを全体に吹き乾燥させます。台座をつけて塗装後です。ということで今回は湯治物筋肉マンの消しゴムレギュラーシリーズの金消しパート9の宇宙のぶしの一人ブラックキラー水性アクリル塗料でペイントをしました。ご視聴ありがとうございました。次回の動画をお楽しみに。チャンネル登録、高評価、引き続きの応援のほどよろしくお願いします。